検診の日どうかな。いつも検診の日は撮ってるでしょ。肩っけ。肩押せよ。肩押せよ。ぬんどるマッサージ。肩っけ。肩押せよ。오케이 사장님. 안녕. 조심히 가요. 사랑해요. こんにちは。京都在住の日韓夫婦です。過去の動画でも少しずつ話しているのですが、自分のお店を持つために事業準備中の予母。やっと店舗が見つかりお店を開くということが本格的に現実の話に。8月のオープンを目指して忙しく動いているのですが、私たち夫婦6月に子供が生まれる予定。予母の家族は韓国に、私の家族は関東に住んでいるので、産後の助けを借りるのは難しい状況。そして産後の7月に甲状腺腫瘍の摘出手術のため1から2週間入院する予定の私。普通にスケジュールやばくないですか？というわけで他にもいろいろと事情があり考えた結果、予母、会社辞めました。現在、夫婦2人とも無職です。내가 백수 됐을 때랑 다르게 나는 백수다 이런 느낌이었는데 여보는 전혀 그런 느낌은 없지. 그치? 백수가 아니고 일을 더 많이 하게 될 텐데 일을 안 한다 뿐이지, 급여가 없다 뿐이지. 일은 하니까 준비도 계속 해야 되고 계속 바쁠 거니까. 그러고 있다가 또 애기 나오면은 또 그대로 또 바쁠 거고. 그러다가 좀 있으면 또 수술 들어갔고, 여보가 수술 들어가면은 또 바쁠 거고. 바쁠 거고. 끝나면은 또 가게가 시작하니까 바쁠 거고. 백수다는 없네. 백수는 맞지만 아마 어쨌든 그냥 오늘 한 챕터 끝냈다는 거에 의의를 두는. 그치. 축하해요. 일단은 無職といっても8月のお店のオープンまでの話ではありますが、不安めっちゃ感じてます。妊婦、腫瘍手術予定者、不安です。でも予母の方が不安や負担やプレッシャーを感じていると思います。今の私にできることはボンボンをお腹の中で育てること、予母を支えること、できることをポジティブに頑張っている日々です。8月頃、私たちはどう過ごしているのか、ドキドキ、ワクワクしています。床掃除はお掃除ロボットにお任せして、家事、着替え完了。予母が帰るのを待ちます。いっぱい取ってきた。おかえり。手洗ってくるね。はい。빨리 먹고 가야지. 쉬고 있어? 12시 한 있잖아요. 12시 한. 택시? 버스? 歩いて行く時間はなくない？ 30分かかる？そう12時に出れば間に合うか。일단 먹자. 見て。めっちゃ日本の。そうだね。ペッてしちゃうけど。日本の朝ごはんって書いてある。味噌汁と。いただきます。はい。はい。 비 많이 왔었어? 적당히. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. 누구한테食べるの? 그래, 텔레食べる? 응. 치킨 食べたらいいよ.
好きに食べたらいいの。間にこぼれるね。Limesa bago. 맛있어? 네. 頭がここですね。お腹はこの辺で、お尻がここね。はい。心臓ね。めっちゃ動きますね。動いてます。お尻はこの辺で、足がここですね。3キロぐらいかな。中枢走行でいいですね。すくすくと育っておりますね。羊水もしっかりやっていいでしょう。まーちゃん今日うつ伏せちゃんですね。顔が全然見せてくれないですね。綺麗な背骨がここら辺で見えますね。顔はちょっと見えないね今日も。あこの辺なんですけどね。この辺なんですけどね。あ。おお、そうな顔ん自体はね、この手やね、でも奥に顔があるんですけど、ちょっと隠してるね、手でね。いいでしょう。元気やね。ありがとうございます。今日のボンボン。今日のボンボンうん。大きかったね。うん。 3044 3044。 2900予想してたのね。私は2900の予想で私は3000。 3044だった。大きかったね。大きかったね。1週間で300も300以上増えるなんて。びっくりだよね。단거를 모으려고 하니까 집안이 생겨서 그런가 하는 예상. 응, 맞아. 그리고 다음 주 응, 마지막検診 가고 응. 이틀 후에 대어색깔. 대여색깔. 야바이. 네. 네. 야바이ね. 来週私たちは親になるんだよ。そうだね。来週中だね。うわうわ大丈夫？どうしよう。何すればいい？何すればいいの？とりあえず頑張ろう。頑張る。腹切り切腹は腹切らない。切腹。違う、私が切る。あ、そっちの方。切腹。頑張りましょう。はあ、一緒にお風呂入るの最後かな。わかんないね。まだ1週間残ってるけど。もう一回行けんじゃない？ちょっと怖くなってきた。今までは会えるっていうドキドキワクワクだったけど。なんでか知ってる？なんで？もう安全だっていう安心があるから。ボンボンか？あ、口ボンボンちゃんこそ。なんか会えるっていうのは、そこまでドキドキしなくなったんだと思う。もう絶対会えるからってことね。不安がなくなったから。確かにそうかも。去年何にも進んでなかったのに。6月でしょ？赤ちゃんもそもそもいないしね。何にも起きようとしなかった。普通に過ごしてたね。私は無職だったけど。その時はまだバイトしてなかったんだよ。8月から働き始めたから。最高やん。最高ね。何もなかったね。でも今考えたらボンボンが生まれる前の人生最後の夏休み言うてたけど、本当にそうなったと思う。
혼토야. 뭐뭐 태어나면 너무 좋은데 바빠지니까. 그러니까 실수는 없잖아. 人生最後が本当に人生最後となった 쉬어야 됐었어. 내가 쉬어야 됐었던 거지. 건강 안 좋았어. 그때 그 선택이 진짜 중요한 선택이었던 것 같아. 그 일을 그만두는 거. 내가 일을 그만두는 선택이. 근데 진짜 중요한 선택이었는데 마유이 안 나갔다잖아. 아, 요거는 항상 없었어. 처음부터 없었어. 1년차부터 내가 일을 다니기 시작할 때부터 그만둬 하고 있었어. 근데 인간으로서 마유이도 있을 수도 있다고 생각을 하는데. 그러니까 있을 수 있어. 그리고 그만두지 마. 수입 없어지잖아. 우리 집에 어떻게 해. 이렇게 생각할 수도 있고 반대할 수 있단 말이야. だからうちらの合言葉は大きな決断は小さい決断は私が、3万円以下のそうね。 3万円以下の小さい決断は上手だからね。私がして 상남자 얘기 나왔는데 내가 상남자지 그랬는데 에이, 형 상남자 아니지. 형 한없이 스윗한 뭐라고 해야 되지? 애견남이라고 하거든. 맞긴 해. 근데 그러니까 상남자를どういう位置づけにするかによるよね。 대기によるよね。定義による。상남자가 その決断力があってとかそういうことなのかどうなのかわかんないけど、확실하게 그릇이 크고 자기가 한다고 하면 진짜 하려고 하고 있고 지키는 건 지키고 이런 그게 상남자라면 완전 상남자지 여보는. 男らしい決断力が여보韓国から日本に住むって決めて日本来てやるって決めたから日本語めっちゃ上手になってかっこいい。 3回デートしたから今日には決める。そうだよ。それも三男じゃない？合わない。そうだよ。付き合うかもう合わないかどっちかにしろ言うて。強っ。 지금 자기가 생각해도 웃기지. 어디서 나왔어 그런 생각이? 몰라. 그때. 야, 근데 한국 사람들은 많이 그렇게들 해. 見た目は全く三男じゃない。それは同意する。だからどうしても人って人間って目に見えてる部分を見ちゃうからそうだね。世の中的には私は상남자じゃないから、豆腐みたいな。でもちゃんと見てちゃんとしてる人は分かるはず。男だよ。こんなに毛がボーボーで。そうなの。私ちょっと見えてる部分と見えない部分全然違う。ギャップがすごいよね。胸毛もめちゃめちゃ生えてるからね。外見も内側も全然違う。全然違うね。全然違う。でもそれ知れば知るほどいい人だよ。 아이고 똑똑하고 완전 신났어. 신났어. 지금 엄마 아빠 말 걸고 관심 받고 있으니까 신났어. 알고 있는 건데 자기한테 말하는 줄. 그런 건 사랑해. 사랑해. 되게 아이고. 맛있네. 맨 처음에 봤을 때 전화하기 전에 이거 맛있을 것 같은데. 근데 냉동 그거 보고
만두 해야겠다 했던 거지. 그 찜기 생각이 나가지고 한번 써봐야겠다. 아이고. 짠. 오. 오. 멋있어 보여. いいね。どんな感じかわかんないけどね。はい。箸が下手くそ。下手くそだね。됐어 됐어. 맛있어? 맛있어 맛있어. 다행이네. 뭐 보냈네. 이것도 한번 봐달라고. 무職인데 무職아니네. 나? 응. 바쁜 사람. 그냥 계속 작업하고 있네. 해야지 뭐. 아도요? 응. 응. 저기 옛날에 동영상 중에 엠마치 살고 있을 때 엄마가 보냈던 귤 여보 아침에 일어났더니 여보가 먹고 있었던 거 기억났어. 아 그래? 난 기억이 안 나는데. 하나도? 응. 아이고 점점 졸려지고 있어. 이 마사지가 끝날 때쯤에는 졸려질 거야. 응. 나도 시원해서 졸려지고 있어. 무職 2日目 1日目 2日 2日目 2日目だけど 근데 休んではないね。休んでないね。昨日も休んでないし。昼寝ができたぐらいだね。昼寝はでもいつもしてたから。昼休みの時。そうそう。いつも通りずっと動いてたね。사랑해。 내가味方や。 그래 그래. 여보 여보. 그래. 그럼 많이 봐. ここまで無職日韓夫婦のある日の様子でした。最後まで見ていただきありがとうございました。